2026年4月2日木曜日、現在、日本は午後3時半を少し回ったところです。本日午前10時、アメリカのトランプ大統領が国民に向けて、イランでの戦争に関して、大事な演説を行っています。高橋先生、この内容をどのように受け止められましたでしょうか？はい。あのなんだ新しいことがなかったという、がっかり演説で、なんでわざわざ演説したのかなという不思議な演説でした。まあ、これまで何をやってきたか、勝ってるという、自慢話がずっとあって、で、イランとの戦争をどういうふうに進めるのか、どういうふうにやめるのかという具体的な言及は全くなくて、一番良かったのは、たった18分の短い演説だったということでした。で、実は、戦争が始まって1ヶ月以上が経って、2ヶ月目に入って、トランプさん今、ある意味、まあ、岐路に立っているとか、分かれ道に立ってるわけですよね。で、まあ、ネタニヤフさんの口車に乗って戦争を始めて、簡単にベネズエラみたいにイランの体制を倒せると思って始めた。で、倒れなかったと。だからまあ、ギャンブルをやったら負けちゃったんですよね。だからもう、これ、ギャンブルやめようって言うんで、カジノから去るのか、あるいは掛け金をもう一回積み上げて、もう一回ギャンブルして、元を取り戻そうとするのか。つまり、陸上戦闘をするのかどうかというのが、今、問われてるんですよね。で、そのことについて今日お話しするんだろうと思って、世界中が注目して聞いたら、いやー、勝ってるよって話で、そうじゃないでしょってみんな思ってがっかりしたということなんですね。今日はユダヤ教の杉越の祭りの初日で、とてもユダヤ人にとっては大切な日で、それもあってユダヤ人の人たちは一生懸命聞いたんだと思うんですけど、あの、ちょっと時間の無駄だったなという感覚をみんなが持ったという、そういうスピーチで、なんで何にも言わないのにスピーチしたのかなという、そういう印象でした。で、今、アメリカでは、ガソリンの値段が上がって、で、トランプさんに対する支持率が、どんどん落ちてるという、こういう状況ですよね。で、まあ、もう勝ったと言って、やめて帰るのか、あるいはイランに陸上部隊を投入するのかという、まあ、そういう瀬戸際ですよね。で、まあ、陸上部隊投入に関してはいくつかのシナリオが語られてて、一つは、イランの、まあ、石油質の中心である、カーグ島を占領する。もう一つは、ペルシャ湾の入り口付近にある島を占領するという作戦が語られて、さらに最近になって語られているのは、イラン中部のイスファハンの地下深くに眠っているであろう濃縮ウランを脱出に行くという、こういう作戦が語られています。で、今朝の、まあ、アメリカの新聞が語るところによると、これはまあ、トランプさんがこういう作戦を考えろというんで、軍が立案したようですけど、大変難しい作戦ということで、大変リスクが高い、まあ、もう一回ギャンブルするのかどうなのかという、まあ、そういうところに、来てるんだと思います。はい。ディールを、結べなかったけれはい。ども、ターゲットはもう達成したから、ディールなんてもういいんだという言い方をされていたので、ちょっと前までは、ホルムズ海峡を開放しない限りは、もう停戦はしないっていうことをしていたところからすると、もう、一方的にやめるって宣言できるという、ハードルを思いっきり落としたというところに変化があるのかなっていうふうに思ったんですけど、そうはなかなかなってないんでしょうか。いや、それは、トランプさんがもう戦争を一方的にやめて、勝ったと言って、やめええ、るんじゃないかな。で、うん、今日その話かなとみんな思ってたんですね。ええ、ところが、まだ2、3週間やるという話で、ただまあ、ホルムズ海峡はもう関係ないんだというのを言ったわけですから、ええ、イランとの交渉は全然動いていないんだな、あるいは交渉してないんだなというのを思わせたわけですね。で、ええ、まあ、そういうふうに思ったのは、私だけじゃなくて、戦争はすぐ終わらないんだなと思ったのは私だけじゃなくて、まあ、マーケットがそう思ったんで、株価がドーンと日本でも落ちてますし、石油の価格がどっとまた上がってますし、ええ。ですから、マーケットは非常にがっかりしたという状況じゃないかなと思っています。先生、イランの方はどのような状況なんでしょうか？はい。このトランプ大統領の演説に対する反響というのはまだ見ていないんですけど、
この何日かしきりにトランプさんは交渉動いてると、進んでると、話はついてるんだみたいな話をしてるんですけど、イラン側は非常に冷たくて、いや、全然交渉してないよということで、ある意味全否定なんですね。で、アメリカ側が交渉を望んでるということは、アメリカ側は追い詰められてるんだというのが、イランの見方だと思うんですね。で、イランを今、誰が指導しているのかというのは、はっきりは見えないんですけどね。見えないんですけど、おそらく、革命防衛隊、あるいは軍がだんだんと発言力を増しているのかなというのは、みんなが想像しているところですと。で、最高指導者のモジュタバさんという方、姿も表さないし、声も表さないんですけれど、文章が出てきてるんですね。文章が出てきてて、SNS 上で出てるものが本物であるとすると、サインがしてあるんですね、その文書に。ただ、あの、大人のイラン人が書くペルシャ語のサインにしてはすごく下手なんですよね。うん。ということはおそらく手を負傷なさってるのかなという私は想像してます。で、あの、替え玉がサインするんだと字の綺麗な人をきっと使うと思うんで、多分生きているのは間違いない。ただ、あの、手を負傷なさってるのかなというのが想像ですね。で、そういうこともあって、やはり、革命防衛隊軍が重きをなして決断を下してるんだろうと思うわけですね。で、ある意味古い世代をみんなイスラエルが殺してしまいましたから、世代代わりして、ええ、で、より急進的で、もしかしたらより有能なのかもしれないですね。古い世代よりはテクノロジーということに、長けた人たちなのかなというのを想像しています。で、戦術を見ていますと、やはりかなり積極的でして、イラク戦争の時、アメリカはクウェートに部隊と物資を集結して、それから、準備万端整ってイラクに侵攻する。まあ、あの、湾岸戦争の時はサウジアラビアでしたけど、前進基地に集まって準備を整えて侵攻するということをやりましたけれど、イラン側はそのアメリカ軍の陸上戦闘開始というのを想定してまして、それをさせないということで、今しきりにクウェートなどアメリカ軍が前進拠点にするのではないかと思われている場所を攻撃しています。だから、先制攻撃とは、言えないのかもしれないんですけど、相手方の準備を難しくするという作戦を取っているようです。で、もちろんイラン側はイスラエルが持っている弾道弾迎撃ミサイルの数がもう少ないだろうということを見て取ってが、激しい弾道ミサイルによる攻撃も続けているということで、イラン側としては、時は自分たちの方に味方しているという、そういう認識のようになんか思えます。先生、もし仮にアメリカが陸上戦闘を始めた場合、イランはどう対応するんでしょうか？はい。もちろん、陸上で激しい抵抗を展開すると思うんですね。で、それはもちろんのことなんですけれど、アメリカが陸上戦闘というある意味、切り札を切ってきたら、イラン側にも切り札があって、それは一つは、イランの同盟勢力であるフーシ派が、紅海の入り口付近を支配してるんですね。ですから、フーシ派が、かつて、やったように、紅海を封鎖するということを始めるかもしれないですね。そうすると、サウジアラビアの石油などは今、パイプラインを通じて、ペルシャ湾岸から紅海に持ってきて、そこからタンカーで、出てるんですけど、そのタンカーが出れなくなるとうん。いうことになります。で、もう一つは、フーシ派が陸上部隊を持ってますから、サウジアラビアに陸上部隊で、圧力をかけるというシナリオももちろんあるわけです。それからもう一つは、すでに、この YouTube ではお話ししたんですけれど、イラクの民兵ですね。イランと同盟関係にあるイラクの民兵が、クウェートに陸上侵攻するというシナリオも十分考えられますよね。ですから、トランプさん風に言うと、トランプさんは切り札を持ってるんだ、俺はっていつも言いますけど、イラン側にもそこそこ切り札が残ってるなと。そういう状況だと思います。はい。そこまで行ってしまうと、本当に大戦争になっていってしまうので、なんとかその前に、だんだんと収まってくれることを祈るのみですけれども。
先生、ところで、講演会があると思うんですけれども、ご説明お願いできますでしょうか。はい。サンワード証券という会社の依頼を受けて、小沢さんと高橋が1時間ほどお話して、え質問を受けようと思っています。日付は4月19日日曜日の午後になります。で、何のお話をするかというと、もちろんイランを中心とした中東情勢のお話をするんですけれど、まだ、2週間以上ございますので、中東では1週間以上は長期なので、その十何日後に、はい、もっともふさわしい話題をお話しできればと思っています。そうですね。リアルタイム版のこのチャンネルっていうのが、初めてやられるという形になると思っていいと思います。僕も喋りますので、皆さん、よろしかったらご視聴いただければと思います。注意事項をね、読んで申し込んでいただければということで、いつも講演は高橋一人でやってますけど、今回は小沢さんがいらっしゃるというんで、えあの、一人ぼっちで寂しくやらなくて済むと喜んでおります。はい。なんとかいい形にできればと思っています。はい。それでは本日はありがとうございました。ありがとうございました。